今日はおばあちゃん家に来てます。犬もいるんだよね。ジンあれ、ちょっと行ってきます。ジン、ほら、おいで。はい、来た。ジンくん。待て。無視ですね。ぐーたら。はい。じゃあ、今日は、ここら辺かな。早いね。犬が怖いんだよな、お前。ミルク。この子はミルクじゃん。こんにちは。眠いんか。